僕らは声が枯れる負け存在続ける人生目を覚ますば30本の光の束の言い訳たちをただもてあそぶ時間が許す限りそして全てがその言い訳でまかなえるぐらいの世界だから生まれてくる意味とかもそんなに大したもんじゃない何百回繰り返したとでも一体始まってゆこう泣いてるの笑ってるのってもうたくさんだよほっといて悪い目が生えてもそんな目で見ないで嘘ついちゃってごめんなさいなんて言うつもりもないんだから僕は声が枯れるまで